はい、ということで夜の河川にやってきましたが、さあどこかにナマズはいるかな。やっぱりね、捕まえたいよね。ここのブロックほんまにと、ここのブロックはねすごいやりづらい。もう川口くん、ナマズいましたね。これナマズ発見しましたよ。これ見てください皆さん。はい、日本ナマズです。ほっ、え待って、今逃げられた。え、逃げられただと。嘘、嘘、あんなうまいこと逃げるか。くそ逃げられたか。嘘だろどこにいるな。まずくまなく探そう。ここのブロックはねチャンスですよ皆さん。いないか。いないですね。ここのブロックはなかなか悲しいですね。あ、いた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 、いました、ラストナマズ。はい、さあどういく。来ました来ました、よっしゃ来た。まあ、さすがに次は取れる。来た、来ました、ナマズ。よしよしよし、おっとっとっと、あ、いった、胸びれいた、ナマズ胸びれいた。うん、元気やな、マジで元気すぎる。いた、胸びれ意外と痛いね、ナマズって。ちょっと胸びれがね、ちょっと針があるんかな、針じゃないな、ちょっと硬くなってるんか、ちょっと痛いですね。はい、かわいいなナマズさん。なかなかねやっぱパワフルですねナマズ。さあ観察ケースに入らないこれちょっと問題が、観察ケースに入りませんねナマズ。はい、取れましたね。ちょっとちょっと容器がねなかなかこれしかなかったんですけど、はい、日本ナマズ結構でかいね。2、30ぐらいあるかな。かわいいです、かわいいですね日本ナマズさん。わ、元気、パワフルです。はい、日本ナマズさん元気です。はいはい、元気ですね日本ナマズ。ちょっと陸の上にあげちゃってるんですけど40はありますね。はい、すぐ返しましょう。なんと言ってパワフルですねナマズは。なんか一番生命力に溢れている魚のような気がしますね。はい、もう逃がしてあげましょうかね。いいね、また来年も帰ってきてくれよ。なんかパッと見でかいオタマジャクシみたいな感じではありますが、なかなかでかいね日本ナマズさん。はい、お気に入りの場所を見つけたのか、ここでヌッとしてますね。まあ、基本こんな感じで狭いところを好んでるのかな。まあ、ナマズは基本的に狭いところが好きなイメージがあるんですけど、まあ、たまに泳いでは遡上するために泳いではいるんですけど、基本的にこんな感じで狭い場所にいますねナマズは。あ、今止まりましたね。